ある日の午後、じゃがいもくんは車に乗って田舎道をドライブしていました。喉が渇いたよ、じゃがいもくん。どっかにガソリンスタンドないかなんか。すると目の前にトウモロコシが経営するガソリンスタンドが見えました。よっ、トウモロコシくん、じゃがじゃが。あ、じゃがいもさん、いらっしゃいくん。ガソリンちょうだい。車のやつが喉渇いたみたいで、じゃがじゃが。1リットル200円ですか。はぁ、そんなに高いのじゃが。これは安い方ですよくん。ピーロくん、今全然金がないんだよじゃが。ただで飲ませてくんないかじゃが。それはできませんくん。僕も生活がかかってるんですからくん。どうしてもダメかじゃが。ダメですくん。じゃあ僕の家の畑とこのスタンドを交換しないかじゃが。交換ですかくん。そうだじゃが、スタンドのガソリンは飲んでしまえば終わりだろ。畑ならトウモロコシをいっぱい育てることができるぞじゃが。なるほど、それもそうですねくん。車のやつは今喉が渇いて死にそうなんだじゃが。だから残念だけど畑とガソリンを取り替えるのさじゃが。わかりましたくん。ではガソリンと畑を取り替えましょうくん。こうしてジャガイモはガソリンをもらい、トウモロコシは畑をもらうことになりました。へへへへ、うまく騙してやったぞジャガ。いただきまーすくん。車は給油ホースを口に入れガソリンを飲み始めました。あぐあぐ。一方、トウモロコシは畑にやってきて、ジャガイモさんってなんて親切なんだくん。こんなに広い畑をくれるなんてくん。よし、頑張って家族を増やすぞくん。うい、伸びすぎちゃったよくん。ひひひひひ、まぬけなトウモロコシめじゃが。車はスタンドのガソリンを全部飲んでしまって、すっかり酔っ払って眠くなりました。ぐーじゃがじゃが。一方畑では、早く芽を出せトウモロコシ、出たらご褒美あげましょうくん。早く育てトウモロコシ、そしたらご褒美あげましょうくん。早く実がなれトウモロコシ。すると広い畑はトウモロコシでいっぱいになりました。わーい、家族が増えたぞくん。トウモロコシは大喜びです。ガソリンスタンドで寝ていたジャガイモと車が目を覚まします。あー、よく寝たじゃが。あれ、なんか腹が減ったわか。車がガソリンのホースを口に入れてもガソリンは出てきません。しょうがないな。ペック、畑に戻るとするかじゃが。畑に戻ってきたジャガイモと車はびっくり。うわー、すげえかー。これ、お前が作ったんだかじゃが。じゃがいもさん、あなたにもらった畑でこんなに家族が増えましたか。ありがとうか。よ、なに。ちょっと照れくさいじゃがいも、突然ずるいことを思いついてペロリと舌なめずり。トウモロコシくん、僕はスタンドを君に返そうと思うんだじゃが。え、本当ですかくん。これからスタンドを見張りに行った方がいいよじゃが。悪い奴がガソリンを盗みに来るかもしれないからねじゃが。ご親切にありがとうくん。素直なトウモロコシは早速飛んでいきました。ベラ、しめしめ、この隙にトウモロコシをいただくとするか。それじゃがじゃが。ガブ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 。車は畑のトウモロコシを片っ端から食べ始めました。ふい、あれ、ガソリンはもう空っぽじゃないかくん。どうも変だと思ってくん。じゃがいものやつめ、車がガソリンを全部飲んじゃったから僕に返したんだねくん。なんてやつだ。プンプン。
トウモロコシは怒って畑に引き返していきました。畑に戻ったトウモロコシはびっくり。ひどい子、よくも僕の家族を全部食べたな子。うるさい、騙されたお前がバカなのだ。ジャガジャガ、ジャガジャガ、絶対許さないぞ子、覚えてる子。トウモロコシは駆け出して行ってしまいました。それから数日後、ジャガイモは気持ちよさそうに車を走らせています。ガソリンでなくても車が走るぞ。じゃが、でもやっぱりガソリンの方がうまいよ。また伸びてばか。そのうちまた飲ましてやるよ。じゃが、よよじゃが。じゃがいもは新しいガソリンスタンドを発見しました。あれじゃが、トウモロコシのスタンドにアスパラがいるぞ。じゃが、いらっしゃいアスパラ。あれ、ここトウモロコシのスタンドじゃないの。じゃが、いいえ、ここは私のスタンドです。アスパラ、おかしいな。じゃが、ま、ガソリンあるじゃが。たっぷりありますよアスパラ。よし、じゃあ車に飲ませて。じゃが、わかりましたアスパラ。うんぐ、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 ゲップ、もう飲まないか。ピッ、毎度満タンで8000円いただきます。アスパラ。ビー、誰が払うかよ。じゃが、アバよ。じゃが、じゃがいもと車が逃げ出そうとするのですが、エンジンがかかりません。あれ、おかしいな。じゃが、動かないぞ。じゃが、逃げよったってダメだよか。お前はじゃが、慌てるじゃがいもと車の前に次々と現れる野菜たち。かぼちゃ、白菜、人参、パプリカ、ナス、トマト、きゅうり、にんにく、そしてアスパラに囲まれてしまいました。じゃがいもくん、車が飲んだのはガソリンじゃなくてお水なんだよ、アスパラ。どうだい、車くん、動けないだろ、かぼちゃ。君は本来ガソリンで走るんだろ、白菜。いくら走れるからってトウモロコシくんの家族を食べなくてもいいじゃないか、かぼちゃ。僕たちトウモロコシや野菜は人間に美味しく食べてもらうためにあるんだこん。車に食べてもらうためじゃないんだこん。じゃがいもくん、君だって野菜じゃないかこん。僕たちの気持ちはわかるだろう、コーン。ごめんよ、ジャガ。もう車にトウモロコシは食べさせないよ、ジャガ。だから許して、ジャガ。わかってくれればいいんだ、コーン。じゃあみんな、仲直りして、これからは仲良くやっていこう、かぼっちゃ。賛成、ジャガオラ。こうして車くんは、トウモロコシを食べるのをやめましたとさ。おしまい。